から長嶋、長嶋シュートまで行って、エンドワン。いいですね、マクリーンが行って、マクリーンのシュートが決まって、バスケットカウント。これがこのゲームを2秒倒して3で来た、来ました、山本選手。本当にキャリアの中でこのチームに本当に良かったなと思うし、この仲間とできたっていうのはすごく大きかったなと思います。自分のできることの感動できることで勝つという姿勢をみんなに見せてくれた美しいシーン。B1 昇格っていう気持ちは全員一つなので、そこに向かって頑張っていきたいと思います。自分自身本当にいろんな人に助けられて、まあ、富山さんはじめこう森さんとか亮さん、谷口さん、いろんな人にこう支えられてキャプテンをレギュラーシーズンを終えることができて、本当に自身としてもいろいろなことを学びましたし、こうキャプテンシーっていうものをこう学べたので。まあ、しっかり自分、今までこうプレーオフはこう自分が下からついていくような形になったんですけど、ここからしっかりプレーオフは自分が引っ張っていくような頑張っていきたいと思います。そうですね、まあ、いろんな、まあ、ところで選手の離脱っていうのがあったんですけど、まあ、そこで、まあ、選手個人個人がまあ非常にいい意味でステップアップできたっていうこともそうですし、まあ、またそのいない中だからこそ、まあ、選手のコミュニケーションっていうのが非常に、いい面に出ていて、まあ、そこのコミュニケーションの大切さっていうのも、まあ、終盤につれて非常にいいものになっていきましたし、まあ、そういった意味では、まあ、その60試合、まあ、プレーオフに向けてっていうのをシーズン序盤から言ってたんで、まあ、うまくいっているんじゃないかなと思います。はい、もう昨シーズンもうそうですね、最後 FE とやった時に、まあ、その周りで涙を流してくださってるブースターの方だったり、まあ、またまあ、いろんなメッセージも来ましたし、まあ、そういった中で、まあ、皆さんの原動力に、まあ、僕たちボルターズがなっているってことも再認識 して今シーズンに臨んだので、まあ、そういった悔しい思いをしたブースターさんの方のために、まあ、昨シーズンの悔しさを晴らせるように頑張っていきたいと思います。
生命 B リーグ B2 プレーオフ2022-23 クォーターファイナル長崎ベルカ対日本ボルダーの九州ダービーゲーム1の模様をご覧にしてまいります。このクォーターファイナル会場は長崎のホーム佐世保市体育文化館で行われています。今日も早くから両チームのブースターが佐世保に集まってきました。非常に楽しみな対戦となります。このゲームを思うのは自分たちが1年間どうしてきたか。長崎対熊本、非常に楽しみな対戦になりましたね。そうですね、もう本当に CS 第1戦から熱く盛り上がる九州地方というところですかね、はい、なんといっても今シーズンは主力の選手を怪我で欠く時期も非常に多かったので、そういった中をチームで乗り越えた、この出場というのは非常に評価が、大きいと思いますね、はい、ということでウッドベリーの姿があります。そうですね、ウォーミングアップ見る限りしっかり出てきそうな感じはあるので、はい、やはり彼が戻ってこれた CS に戻ってこれたというのは熊本にとって非常に大きな力となると思います。出てきた熊本ボルターズを迎えてのゲームはいよいよゲームが始まります。ジャンプボールは長崎が制して高平です。しっかりと運んでいきます。ディフェンスが行くところですがミスマッチ、ギブス押し込む、ここでポンズ、ボカンドダンク、そしてウッドベリーです。ボンズがチェックします。スリーポイント来ました。ディフェンスウッドベリー、オフェンスリバウンドからギブス、エースでボンズ、ここは相手の選手がうまくスピールしてきましたね。速いドライブ、ユーロステップ決まりました。いいですね、ここはポイントになりそうですね、ここから長嶋、長嶋シュートまで行って、エンドワン、いいですね、ここもバスケットカウントです。少し本当に我慢が長く続いている長崎ね。長崎は第2クォーターまだ7得点です。谷口、スリーが来ました。来ましたね、これぞ谷口ひろき。こっちはシュートめっちゃ入ってて、相手は走ってるだけだから、後半絶対入ってくるから、その時も前半と同じように厳しくディフェンスしてくれるんだね。長崎、この後半走ってくるからね。後半の方が強くなるから、うん、OK、 1クォーター、2クォーター良かったので、僕たちは3クォーターまず最初の最初の2、3点ちょっとまあそこ落ちていってゲーム1回目使うという時にバーってやって相手のペースを止めたいけど僕たちは正しくプレーしたら落ちていくのがペースでしたら OK、 頑張れ。ウッドベリー、すでにスリーは3本ですが、ウッドベリーに対してギブス、イージーになる、ダンクできた、ベルカの速攻、おっと奪って、またヘディング選手ですね、ヘディングから、今度はブロック見せた、決まりました、あとチャンス、いや、一気に長崎、ヘディングも伺いますが、アギラール、スリーが決まった、ここで1つ、来ましたね。ローソンがいる、マクリーンがいて、マクリーンのシュートが決まってバスケットカウント、エンドワン取りましたね、マクリーン選手。まずはアギラールが目の前、山本翔太が入れる、逆サイド出してスリーできた、落ちました。本当に長崎ベルカ守りきりました。あの点差を逆転してコーツ選手をファウルアウトで失いながらも、はい、最後はチームの底力で逆転して勝ちましたね。ウッドベリーが最後打ちましたが、そうですね、ディフェンス守りきりました。熊本も描いた通り逆サイドのコーナーにウッドベリー選手を走らせて、そこにボールをしっかり供給することまではできたんですが、コンテスト仕切りましたね。 B2 プレーオフクォーターファイナル九州ダービーとなりました。長崎ベルカ対熊本ボルターズのゲーム1、76対73で接戦を制したのはホームの長崎ベルカでした。はい、まず、
満員の、アリーナで、熊本からもたくさんのブースターが駆けつけていただいて、本当に、力強い後押しを、いただいて、いいゲームができて、非常に素晴らしいゲームだと思います。ゲーム自体は前半、熊本としていい状態で回っているところが、後半、長崎さんがより悪い試合になったところで、我慢しきれずに、引きずってしまった部分があったと思うので、明日しっかりと修正して、Man, it's definitely not the way we wanted to finish. You know, we played so well in the second half, but we didn't adjust to their aggression just in the second. So, you know, we'll go back tonight, look at the film, figure out little mistakes that we made. But we're happy to be here, and it's going to be a long weekend.プレッシャーが強くなったときに、僕たちのミスが増えてしまったというところで、きちんとしたシュートでしっかり終わる時間が少なかった、終わる回数が少なかったなというふうに感じているので、そこを僕たちがどう明日修正してやっていけるか、個々のダウンのスキルの問題もありますし、それぞれチームとして共通認識で動くところだったりとか、そういった部分を今日しっかり映像を見て、見返して、明日勝てるように準備していきたいと思います。日本生命 B2 プレーオフ2022-23 クォーターファイナル長崎ベルカ対熊本ボルターズの九州ダービーゲーム2の模様をお送りしてまいります。昨日のゲーム1は長崎が勝利しました。会場は昨日に続きまして長崎のホール佐世保市内区文化館です。ゲーム中でいつもの見えながらしっかりとただそれでもやっぱり、今日は絶対負けれないので、インテンシティ、ファイト、ハッスル、そういうのを全面的にベンチを持って、400分間続けて、で、プラスでこれはもう気を取って、全員で4週間楽しみたいという、このゲームをエンジョイして、自分たちのゲームしていきましょう。昨日と同じような前半になるのか、あるいは昨日の後半が続くような展開になるのか、あるいはまた、はたまた違う展開があるのかと。非常に楽しみなそうですね、長崎は昨日ゾーンディエンスを前半多用していたんですが、後半はそれを少しマンツーマンに切り替えて、はい、しっかりと修正したんですが、そのあたりも含めてディエンスのシステムですね、長崎にはそのあたりも注目したいですね。ティップオフです。まずはボンズに入ります。長崎ベルカのオフェンスでゲームが始まってます。今度はトランチョのディエンスも修正していきたいですね。マクリーンリバウンドから行ってエンドワン、強さ出ましたね。ボンズ入れる、ヘリング中飛び込んでローソンの上かわしていきました。素晴らしいフローターゴール。なので昨日として後半何度か気をつけることと、イージーズに手を与えないと、我慢時間が減っていく中、3秒、2秒、そして3で来た、来ました。山本翔太、今日3本目。タイムしてを上げているが、コーナーでたい。ウッドベリー、中にドライブ、リングした、飛び込む、これぞウッドベリー。ギャロップステップで、ここから野口大輔、中、伺っていく、あーと、いいですね。かわしていきました。しっかりと得点成功のマグ。Thank you.
worried about what the reason why we lost. はい、それよりも、まだ見たいのは、これはこれが今日でシーズンが終わってしまったけど、Unfortunately, season ended today. 新しいチームで、みんなのおかげで、Again, because of you guys, I was able to see you. すごく幸せなシーズンでした。I was able to be a very, very grateful season for that. たまに言うけど、本当に感謝してる。And now I say it sometimes, and I'm really appreciative of you. トラブルがある。We had so many, we had so much troubles in this whole season. まともな神経保ってるだけでも大変な。And just having this. 今までの経験で他のチームだったらもう腐ってるよ。I'm pretty sure the experience, if they had this type of experience in other teams, you guys would have already done. All these injuries and everything.まあ、みんな献身的に試合勝ったんですよ。なかなか僕もなかなかできる経験じゃない。だから、まあ、今日残念ながら試合負けてしまったんですけど、でも、まずは負けたことよりも、really、focusing on the loss, そのワンシーズンの自分たちに自信を持ってもらいたい。I just want you to have the confidence of all the things you were able to accomplish. また、ね、今後のことは分からないけど、I'm pretty sure we obviously don't know what's going to happen tomorrow, but in the future, we can. 自分たちが今年やったことがどれぐらいスペシャルだったか。All the things that you guys were able to accomplish with all so many troubles, I want you to understand how special you are. なので、まあ、まずしっかりと自分たちがやってることに誇り、understand. 自信を持って、I just want you to have that confidence and be appreciative of each other. それ大切にしましょう。Make sure we keep that as the utmost importance. I just for now just want to say that. Thank you so much. I love you guys. Thank you so much. ありがとうございました。終わりましょう。終わりましょう。そうですね、僕が、コーチベックからヘッドコーチをやってほしいって言われたら、もう8月入ったからなので、でそれを言われてもすぐ外国籍選手が合流みたいな状態でしたから、僕も準備できてない状態でしたし、選手たちも去年から残っているのが3人しかいないので、入りから非常に難しいシーズンで、怪我人も多くて、かなり大変なシーズンだったんですけど。チーム全員のパーソナリティが本当に素晴らしい人間たちばっかりで、それこそ昨年、ベイガリスの表情を送りしてた、ノリとかもそうですね、菅さんとか、チーム全員が、自分のエゴを一つちょっと横に置いといて、チームのために自分が何ができるか、自分の役割を、自分のできることにコントロールできることに努力しそうという姿勢をみんなにしてくれた美しいシーズンだ。おっしゃった通り、怪我人がめちゃめちゃ多くて、どの試合で誰が試合に出れるかとか、何分ぐらい試合に出れるかっていうのも分からない状況で、まあ、その試合その試合に出れる選手が 100% コミットして、その中でのベストを尽くせたんじゃないかなと思うし、プロ選手として6年目のシーズンだったんですけど、これ以上に、バスケットを考えたことはなかったし、その中でこんなにバスケって楽しいんだなっていうのをもう一回思い出させてくれたチームメイト、コーチ、スタッフ陣だったなっていう思いが強くあって、60試合やってた中でこんなに、いいバスケットボールをしたチームに自分いたことがなかったので、これは本当にキャリアの中でこのチームに来て本当に良かったなと思ったし、この仲間とできたっていうのはすごく大きかったなと思うので、すごいいいチームだったなと思いました。結果としてまあ2連敗で終わってしまったんですけど、こういう本当に素晴らしい選手たちと本当にこうプレーオフで戦えて本当に僕も光栄ですし、こうやって日本一のブースターさんと、プレーオフで戦えたことは本当に、嬉しかったです。自分としてもこうプレーオフ初めてだったので、まあ、すごく緊張したんですけど、まあ、ブースターの皆さんが本当に熱い応援をアウェーでしてくださって本当に僕も心強かったですし、本当に感謝しています。訪れた皆さんの表情だったりとか、そういう守備さんを見ると、すごい悔しくて、なんかね、その美容に連れてってあげたかったなっていう思いもありましたし、まあ、僕たち自身も美容でプレーしたいっていうのがずっとあったので、まあ、それが今シーズン叶わなかったところが、すごい残念だし、悔しいなっていうところで、ただ、まあ、チームみんなでここまで来れたことっていうのは誇りに思いますし、それぞれ今後、どういう道を進むかわからないですけど、またね、こういうメンバーでやれたらいいなって思うようなチームだったので、まあ、そこはすごい誇りに思ってます。で、まあ、2連敗してもう今シーズン終わったということで、全員が
最後残り1秒まで本当に戦い続けて負けてはしまったんですけど、まあ、今年キャプテンをやらせてもらって本当にやっぱりこのチームで1秒でも長く試合したかったですし、やっぱりファンの皆さんももちろん負けて悔しいとは思うんですけど、諦めない姿っていうのはちゃんとブースターの方に届いたのかなと思ってます。かなりこうやっぱりブースターさんも駆けつけてくれて本当にすごいチームだなというのを改めて思いましたし、本当に B1 に上がるべきチームなのかなというのを改めて感じたのと、まあ、本当にブースターさん含め、まあ、選手もそうですし選手スタッフ、まあ、とにかくこう富山さんにいろいろ教えてもらって、本当に自分はこの1年で成長できたと思うので、もういろんな人に感謝したいと思います。9時半からですね、まあ、しっかり集まって、まあ、今シーズン応援していただいた、まあ、皆さんに少しでも、まあはい、ちょっと楽しんでいただけるように最後頑張っていきたいと思います、はい、去年に続いて2回目ですけど、はい、自信のほどは。自信なんてないですよね、まあ、去年もあんな形だったんでですね、はい、まあ、今年は、はい、長嶋選手がめちゃめちゃ頑張ってくれると思うんで、そこに期待したいと思います、僕は。どうですか？そうですね、もう何回も練習してきたんで今日も、何ですか、あれと確か朝の4時半から僕たち集まってやってるんで、その成果を、まあ今まで頑張ってきたんで本当にみんなに涙してもらえるように頑張っていきます。なんで、1、2、3、Thank you.
自分の誕生日と同じ人で2月3日生まれだったんですけど、いらっしゃったんで連れてきました。おグリーンかローソンありがとうございました。